9分でわかる長篠設楽ヶ原の戦い。4、織田徳川軍は連後川の西側、全長約2キロにわたって馬防柵や土塁などを築きました。そこにたくさんの鉄砲兵、徳川軍、織田信忠軍など一部を配置し、主力は後方に布陣しました。これにより、織田徳川軍の多くは武田軍から見えなくなりました。武田軍から見えなくしたのは、武田軍に攻めてきてほしいからです。信長はこの戦いで、武田軍を殲滅したいと思っていました。そのためには攻撃させるよう仕向けなければなりません。数が少ないなら、勝頼は勝てると判断して攻撃してくる。信長にはこのような思惑がありました。